101番山口裕子議員の質問を許可いたします。ご登壇を求めます。以上。11番山口裕子議員。皆さんおはようございます。登壇の許可をいただきましたので、ただいまより11番山口裕子の一般質問を始めさせていただきます。本日は、大きく分けて子育て教育と雇用創出を質問させていただきます。まずはじめに、小松市長さんの基本政策の3本柱である、一つが教育改革子育て支援ですが、まあ、私も15年間子育て支援、まあ、自分の子育ても通して大きく変わるこう子育て環境の中ですね、子育て支援という形で質問をさせていただきましたが、まあ、市長さんも今3年を過ぎた現在、子ども図書館、願いでもあった子ども図書館も完成オープンしましたが、市長さんの今の思いをお聞かせください。小松市長。まあ、この3年間、どこの自治体も、子育て支援、教育に力を入れてきている中で、竹尾は、どこよりも先んじて、さまざまな、取り組みを進めてまいりました。そして今年10月にまさに子ども図書館ができたと、これは近隣にない、図書館であるというふうに考えております。まさにここまで、至ったのも、議会の皆様のご理解ご協力の賜物であるというふうに考えております。今回子ども図書館ができてですね、ここは子どもだけのための場所ではなくて、まさに親子の、触れ合いの場であり、あとは多世代、おじいちゃんおばあちゃんから、孫に至るまで、多世代の交流の場になったというところはですね、これは単なる、図書館を超えたですね、新しい価値を、作っているのではないかと、そのように、考えております。議長。11番山口裕子議員。はい。市長さんも今申されましたように、やはり今度、10月に子ども図書館がオープンしましたが、やはりこれは、全国的にもすごい話題になってたと思うんですが、私の方にもですね、こんな図書館がどうして竹尾に、こういう図書館ができたのっていうふうな形でよく、聞かれました。それはやっぱり欲しかったっていうか、若い子育て世代の方が喜びの声だったんですね。本当に子どもとか若い、子育て中のお母さんやお父さんたちがいい場所としてすごいものができたなっていう形の言葉だったと思うんですが、今言われましたように、やはり子ども図書館は絵本コーナーとか知育玩具ですね、今言われたの多世代の交流ができるっていう形で、ここをなんか学びの遊園地っていう形で、市長さんもホームページの方に上がってましたが、今後ですね、やはりこの子ども図書館を、中心としてとなるのか分かりませんが、この子育ての環境としてですね、今後ですね、子ども図書館と今あるもう随分今活用されてて、重要な役割をしておりますが、子育て支援センターの役割とか連携ですね、そのようなものは今後どのような形になっていくか、市長さんの方にもお尋ねしたいし、行政としてもどういうふうに今後考えていくかというところをお尋ねしたいと思います。小松市長。
子ども図書館は、本を通じた、学びであるとか遊びであるとか、でそれによって、親子の触れ合い、あとは多世代交流の場として、私は考えております。子育て支援センターについてはですね、子ども図書館が親子だったり多世代というところに、対しまして、子育て支援センターはどちらかというと、やはりこうメインは持ち味は相談機能であったりですね、あとは親同士の、仲間ができたり、子同士のつながりができたりと、そういった特に親の部分の、仲間ができると、相談ができる、ここが、子育て支援センターの強みではないかというふうに考えております。そして、今もですね、子ども図書館ができて、子ども図書館からセンターに、読み聞かせに、行ったり、逆に、子育てフェスタ、これ婦人会の皆様も、ご協力をですね、いただいている、子どもフェスタですね、子どもフェスタにはですね、ここには図書館と、もう方も行ったりとか、そういった相互の、連携というのが、生まれております。これからはそれぞれの持ち味を生かして、さらに連携を深めてい、きたいと、そのように考えております。議長。11番山口優子議員。はい、そういうことで、子育て支援センターっていう役割が絵本を読んだりとか居場所作りになったり出会う場所であるっていう形で、私もこういうセンターがいるっていう形で、出来上がったと思うんですね。しかしこの子ども図書館ができると、それを全て受け入れることができる施設ではないかなっていうふうに思います。それとさらにですね、この子育て支援センターっていうのは、どうしても母親と子どもがですね、通ってるっていうか、本当そういう、多分そうだと思うんです。相談に行くとか、そこで居場所を作るっていうのも、お母さんと子どもが、通ってるような場所なんですね、今。でもこの子ども図書館になると、本当おばあちゃんもおじいちゃんも、ましてや子どもとお父さん、パパですね、本当にパパが一緒にその場所に自由に来れる。そしてそこで何回か私も、出くわしたんですが、そこで、庭で遊びのワークショップがあってたり、あと学びのワークショップっていうか、地域玩具とかでですね、中で広場でやってたりするんですよね。だからなんか子ども子育て支援センターというのが、以前からやはり他郷の中心にある方が活用しやすいという声もいただいておりましたので、本当にそれを合わせたようなですね、子ども図書館の中にそういう、またさらに相談もできる基地があるっていうか、核があるっていうか、そういう連携が必要なんじゃないかなっていうふうに思いますが、いかがでしょうか。なんかせっかくできたので、これをこの図書館は図書館と分かるんですが、子育ての支援する環境として、ここをもっと最大限に活用するっていう意味でも、子育てセンターを中央に持っていくっていうところで、考え方がそこの中に核があるっていう考え方はできないでしょうか。小松市長。今子育て環境が変化をしておりまして、相談についてもですね、お母さんのストレスですとか、さまざまな子育ての悩み、これもかなり多様化をしています。そういった部分で、子育て支援センターには保健師さんとかですね、専門の相談員の方とかにいてもらっていますけれども、今増えている多様化する相談ニーズにしっかりと対応をできる場所として、今の子育て支援センターというのはこの地域でもですね、一定の役割を果たしていると考えております。ただ相談についてはですね、例えばそれは子育て支援センターだけでやる
わけではなくてですね、例えば子ども図書館の、奥の方には部屋があって、そこはあのカーテンを下ろせばですね、あの相談ができるスペースにもなりますので、ここについては、まあ、先ほども申し上げました通り、やはりこうそれぞれの強みを生かして、子ども図書館にもそういった相談を、まあ、毎日とはいかなくても、この日はできると、そういったあの場をぜひ設けてですね、そして、子ども図書館自体もよりあの幅広く、対応をしていけるようにしていきたいなと考えております。はい、議長。11番山口優子議員。はい、でその今昨日の、吉川議員の方からも上がってましたが、やはり相談が増えているということですね。それにそのニーズに応えるにはやはり子育て総合センターという形を確認しないといけないと思うんですが、今あの親子の子育て環境というところで見れば、絵本を読んだりとか遊びの場があったりというのがセンターの中でも行われてますよね。そう考えたときに、この図書館はあの入り口が広いっていうか、あの入りやすいっていうか、いつでも行きやすい、朝9時から夜9時までっていうことを考えればですね、そういうところからもう遊びとか学びとか、お母さん同士が友達になるとか、なんかそういうつながりを持つっていうところが、とってもこっちの方がフリーで、入りやすいんじゃないかなっていうふうに思うので、やはり今後あのそういう受け皿は子ども図書館の方ができて、相談業務とか本当にこう核にならないといけないところを子育てセンターでしっかりやっていくみたいな位置づけにもなっていくんじゃないかなというふうに思うんですね。でそこで次の質問につながるんですが、で私も新潮社の特別委員会には入ってはいるんですが、その時にですね、新庁舎の中にあのキッズルームという形が予定されていると思うんですが、まあ、そういうところにあの一番大事な相談というか、そういう支援の核ができないものかなというふうに思ったんですが、そこら辺あたりはどうお考えでしょうか。松尾子ども教育部長。はい、今現在ですけれども、子育て総合支援センターの施設内では相談交流の場として一つの部屋を常時開放をしております。それと合わせまして、赤ちゃん広場、親子でリフレッシュタイム、絵本タイムなどの交流事業を開催をしている状況であります。この事業によっては多い時には20組以上の親子が参加をされているということであります。その他、子育てサポーターの研修会や放課後支援員の研修事業も行っております。新庁舎のキッズステーションの広さは現在のキッズステーションの広さとほぼ変わらないということで、現在子育て総合支援センターで行っている交流事業、研修事業、それと親子で一緒に食事弁当を食べる場所、それと職員の事務室ですね、そういったものを確保ということの観点から、まあ、スペース的に、新庁舎のキッズステーションに、まあ、子育て総合支援センターの機能が入るということはスペース的に厳しいというふうに考えております。議長。11番山口優子議員。はい、まあ、これはですね、まあ、一応私も時代の移り変わりと子育て環境がいろいろ変わっていく中ですね、投げかけていることであって、これだけ子育て支援があの充実して、まあ、私たちの時代からしたらあのお金ですね、いろいろ教育費とかもあの子ども手当とかいろんな面でもあの豊かにもなってるし、支援も本当にたくさん豊かになってるんですが、それでも後を絶たない相談とかいろんなあの子どもの問題が起きているわけですよね。だから本当にここに行政お金をかけてしっかりやっていかないといけないっていうふうには思うんですが、私は一番にやっぱこれをですね、また子どもたちの世代にこう大きな借金として残るっていうのがあの一番あの私としては母親としても家の家計簿を預かる者としても借金は子どもたちに残せないですよね。それでやっぱり今度、子ども図書館も
6ヶ月で委託料3000万っていうふうに子ども図書館っていうことで新しく生み出されるもので、ですし、今後1年間で6000万で済むかどうか分かりませんが、やっぱりこれを共有して、いい形に、つなげていくっていうのが大事かなっていうふうに思ってるんです。だから今相談業務とかが大事であれば、ちょっと残念ながらこうキッズルームにですね、そういう形で子育てセンターとか兼ねられたらよかったなっていうふうにも今になって、思うんですが、じゃあ、昨日も出てましたが、広さ的にも余裕のある市民ホールとかですね、こういうのが一番必要としてるならば、併用して、中央に持ってくるっていう形もあるのかなっていうふうに思うんですが、そこら辺の見解をお聞かせください。小松市長。キッズステーションは子育て支援センターが運営しているということで、キッズステーションは親同士の交流の場であるとかですね、つながりの場、そういった意味で子育て支援センターと同じような機能を主に担っているというふうに考えております。先ほど議員おっしゃったように、子ども図書館とかですね、あとこう市役所の、キッズステーション、ここはどちらかというと入りやすいと、間口が広いというのはおっしゃる通りだというふうに思っています。相談でもですね、いきなり、子育て支援センターに行くのではなくて、まずはこう間口が、広くて、なんとなく入りやすいというような、ところから入って、その後じゃあ、具体的にはじゃあ今度こっちでお話ししましょうかという、そういうふうな、相談1個取ってもつなぎ方というのはあるのかなと今お話を聞いてて、感じました。そういう意味で、今回、キッズステーション、そこに子育て支援センターそのものが入るのは難しいんですけれども、そこ自体もですね、せっかくですので、例えば図書館と同じように、相談、今も交流に加えて子育て支援センターと、が運営してますので、そういったものもですね、ぜひ、今後入れ込んで、そして、まずは間口を広げて、というような考えでキッズステーションも、作っていければと考えております。1番山口優子議員。竹牛もどんどん変わっていきますし、子育て環境も変わっていきますし、人の生き方っていうところも変わっていきますが、やはり人を育てるっていうか、その家庭環境っていうか、なんかこの子育て支援を考えていく中で、なんでこういうふうに堂々巡りにいろんな問題が起きてくるのかなっていうふうに考えた時に、やはり基本は家庭であるっていうところに行き着くのじゃないかなというふうに私は思います。で、昨日来上がってましたが、やっぱし自分たちの町は自分たちで作るっていうふうな、これはお金が行き詰まってきて、交付金がなくなってくると自分たちの町は自分たちで作る、それでは、武雄市にいくら地区のお金がこんな運営費が足りないと言っても成り立たなくなってくると、地域は自分たちの地域は自分たちで作ってくださいっていうふうになると、やっぱり家庭は家庭でしっかり自分たちで作ってくださいっていう形になってくると思うんですよね。だから私はそういう子育てか、ちょっと言うならば過剰な子育て支援、人任せにしてしまうような子育て支援ではあってはならないんじゃないかなっていうふうに思ってるんです。だから豊かになっていく反面、市民の皆さんからもどうかおかしくないねと、もうこれだけ支援支援って言ってやってるけどどうなっとるかねっていうふうな意見もたくさんいただくわけですね。だからそれを家庭が基本であってサポートするっていうような支援、そしてその相談が今必要ならば、その相談がやっぱり私は一番核にあった方がいいのかなって、その今度新庁舎ができますからですね、そういうふうに思っています。今後いろいろな、状況を見て市長さんも判断されると思いますが、やっぱりそこら辺の見解を踏まえて、新庁舎とかに置くキッズステーションですか、とか子ども図書館、
子育てセンターですね、そういう役割を何が一番基本なのかっていうのを今後考えていってほしいなというふうに思いますが、また改めてちょっと見解をお聞かせください。小松市長。まあ、家庭が基本というのは、議員がおっしゃる通りだというふうに思っております。その上で、まあ、子育てをしっかりしたい女性ですとか、あと、まあ、働かなければ、ならない、例えばこう一人親の、家庭ですとか、まあ、そういったさまざまな家庭の姿というのがあると思います。やはりそこで一番大事なのは本当にこう困っている方にちゃんとこう相談ができる環境を作る、支援をしていく、それこそがやっぱり一番まずは大事な支援だというふうに思っております。その点は今後も忘れずにですね、しっかりと取り組んでまいりたいと考えております。11番山口優子議員。はい、本当に豊かに支援をですね、いろいろと考えていただいていますので、今あるその施設をですね最大限に生かして、それが本当にこう本当の移民の支援になるように持っていっていただきたいなというふうに願っております。それでは次の雇用創出という質問に入らせていただきます。市長さんの演告にもありましたが、雇用創出ということでいろいろな形で手掛けておられます。現状についてお聞きしたいんですが、働きたいすべての市民に多様な機会を提供ということなんですが、他県ならではの雇用創出ということを考えてあるのかお聞かせください。滋賀営業部長。おはようございます。まずハローワーク竹岡内の有効求人倍率等から説明をさせていただきたいと思いますが、本年6月までは 0.86 倍と下降傾向でございました。7月から好転しまして、8月には1を超え、10月時点では 1.12 倍となっております。その要因としましては、全国的な人手不足が挙げられます。で、求職者が希望される業種としましては、フルタイムパートタイムともに事務職や軽作業が多い傾向にあります。一方、求人側としては、フルタイムでは建築や福祉、医療分野など専門職の求人が多く、パートタイムの求人では飲食業や接客業、販売員の求人が多い傾向にあります。そこで雇用のミスマッチが生じる結果となっております。で、そういう状況に対しまして、本市では多面的な視点での雇用創出事業を行い、雇用のミスマッチ解消に努めておるところでございまして、具体的な取り組みといたしましては、まず8月の17日に初めての試みということで、ハローワーク竹尾と共同して企業合同求人説明会を開催しております。なお、来年2月には第2回目を開催する予定としております。次に11月24日に県主催の働きたいシニアのための合同会社説明会を武雄市の文化会館で開催されております。例年この説明会は佐賀市だけで年3回ほど開催されておりましたところ、本市から働きかけを行いまして、県西部で初めての開催となっております。次に12月から2月上旬にかけて、働きたい女性のための再就職支援事業を開催し、1月中旬から2月下旬にかけて、柔軟な働き方在宅ワーク研修事業を開催いたします。その他にも再就職希望者雇用、障害者雇用など、国、県、ハローワーク、商工会議所、商工会などの関係機関とも連携して、市民の雇用創出に向けて積極的に取り組んでまいりたいと考えております。議長。11番山口優子議員。はい、まあ、今取り組んでいるさまざまなですね取り組みをお聞きしたんですが、市長さんはこの
他局ならでのならではの雇用創出ということはどういう見解をお持ちでしょうか。小松市長。一人一人の、希望に合わせた、雇用という観点が大事だと思っております。より柔軟な、働き方が、したいという方に対してもですね、どういうふうな、雇用があるのかという、そのあたりも、柔軟な働き方に対応した、雇用というあたりに我々としてはですね、今も取り組み始めていますし、今後も取り組んでいきたいと、そのように考えております。11番、山口優子議員。はい、ありがとうございます。今度子ども図書館とかもですね、新しくできると、そこにまた新しい雇用が生まれたということもあると思うんですが、何回かですね、私も挙げさせていただいてて、これを高齢者のためとは限定されてないと思いますが、所得向上というところで里山資本という形で榊の栽培も取り組んでおられると思うんですが、本当にこうこれで2回目だと思うんですが、職員さんは新しい取り組みなので一生懸命頑張っていただいております。で、私も、この間本当に思いがけなかったんですが、各地区でですね、家庭学級という研修があるわけですよね。その中でやはり私たちのところは周辺部ということで、こういう研修になったんだと思いますが、その周辺部対策の一つだったかと思うんですが、その榊の栽培のこう説明がありました。里山を資本するっていう形でですね、本当にそういう研修にもなかなか出てきてくれる方は少ないので、補助員さんの奥さんとか、みんな補助員さんとかも本当それぐらいだったんですが、熱心にこう勉強させていただきました。それで、これも一つ市長さんが所得向上という形で取り組んでおられますので、お聞きしたいんですが、本当に今度担当も変わっておられたんですが、家庭学級の中では一生懸命説明していただき、よく分かりました。でもうちのやっぱ周辺部の人が集まるとですね、そういうお金があったら、とにかく周辺部は林道とか離道とか市道とか、そういう草払いですね、区役とかある時もなかなか人手が足りなかったり、今からの問題を抱えてるっていうところでですね、もう直接にそういうのをもう雇用対策とかいうよりも直接に、当ててもらうと、それがその地区によってですね、日割り日当じゃないけど、そういう形で直接雇用になるとやなかかっていうような質問もあったんですが、そういう考えは市長さんはどういう見解をお持ちかをお尋ねいたします。小松市長。その榊の部分はですね、今日明日という話ではなくて、少しこう時間がの長い、取り組みだというふうに思っております。一方でおっしゃる通り、それぞれの地域、周辺部も含めてですね、その地域自体をどう持続していくのか、これはまさにこう今日明日、近い問題として、皆さん危機感を感じて、おられるというところもまた事実であります。そういった部分についてもですね、しっかりと、私としては光を当ててですね、行政としてどういうサポートができるのか、ここについては、取り組んでまいりたいと考えております。議長。11番、山口優子議員。そうなんですね、こう説明を聞いたときに、こう、市長さんがですよ、基本政策の中でやっぱりにぎわい創出と活力アップですね、2番目が、3番目が暮らしと生きがいと健康づくりですね。だからこの榊は、もう暮らしと生きがいと健康づくりにはいいと思うんですが、この説明を聞いたときにですね、10年かかるそうなんです。で、今2年取り組んでいただいて、まだ一つも出荷はできてませんという現実なんですが、そうしたときにですね、やはり周辺部はですね、これを休耕田で植えられないのですかとか、いろんな質問が出ました。そのときにやっぱり榊は山の方の日陰の方でないとできないということで、ダメだと。それとじゃあ寒冷車とかかけてはダメですかっていうふうに、もう熱心に質問がありましたけど、いや寒冷車でもダメですということだったんですね。それ
相当のものはできませんということで、じゃあ周辺部が抱えているですね、そういうことがやっぱりみんな真剣に質問されて、それもダメでした。それとですね、いやいや国産がですね求められてるんですよって言われたんですね。そうしたらやってみようかなっていう気になるのかなと思ったら、中国産が主で、市長は中国産が主だから国産のまだ今からやる必要があるっていうふうにも聞いたんですが、やっぱり私は中国産が100円で直売され100円で売られてるそうです。で国内産が300円で売られてるそうなんですね。その時にですね、私は榊だったら中国産でいいんじゃないかと思ったんです。それ私は親としてですね、真剣にごぼうを買ったり野菜を買ったりするときは、本当にごぼうが中国産は立派なもので150円なんですよ。国内産は300円します。でも食べ物だからやっぱり少々かかってもと思って300円の方を買うんですが、立派で綺麗だったら100円の榊でいいんじゃないかというふうに、またそこで話を聞いたときに、こう生きがいというか、そうにつながらなかったんですね。あと市場で求められてますって言われた時にですね、みんな市場ではなかなか利益にならなかったから、今産直っていう形で直接に虫が食ってたりちょっと少々難があっても売れるっていうことで、産直が今流行ってるっていうか活力があるところなんですね。そう考えた時に、本当に職員さんが一生懸命だったから、私は何とかして上勝町みたいにならんといかんなというふうに思ったので、再度ここで市長さんに挙げさせていただいたんですが、見解をお聞かせください。小松市長。そうですね、日々ですね、使うものに対してはやはりこう価格というのはですね、非常に敏感になると、これ私も非常に、分かります。一方でこう大都市とか、そういったところでは、特に確実に国産の榊を、求める、マーケットがあるというふうにも私も聞いております。でここについてはですね、そういった市場にですね、求められるところにしっかりとこうつないでいくと、まさに流通ですね、ここも、しっかりと作って、参りたいと、そのように考えております。議長。11番山口雄子議員。はい、私も皆さんが聞かれるからここでしっかり聞きたいんですが、それではもう一度聞きますが、本当に武雄さんでなければならないと言ってこれを進める榊が武雄さんでならないといけないっていうところはどこにあるんでしょうかね。松尾営業部理事。武雄さんでならなければならない理由というふうなことでございますが、武雄市では現在周辺集落がですね、里山の荒廃とか遊休農地、耕作放棄地等がですね増加している状況というふうな中で、地域のその周辺集落のですね活性化を図るこの一つとしてですね、里山にある資本をですね活用して図っていきたいと、改善していきたいというふうなことで、この里山にある榊ということで、武雄市としてですね、その市場性を見極めて推進しているという状況でございます。静かに。議長。11番山口雄子議員。はい、なんで私がここ一生懸命聞くかというと、本当に周辺部はですね、高齢化に伴って後継者がいない、それで本当区役とかにしても皆さん仕事で忙しいから本当そういう人手が揃わないとか、いろんな問題も出てきてるわけですよね。だからもう直接に補助してもらったり、日割り日当とかを上げてやると、シニアの、家で
自家栽培したり子育てしながらしている人たちにも直接給料になるんじゃないかっていうとかですね、いろいろな意見があるわけですね。それともう一つはですね、もう榊の苗配ってもらうのはありがたいと思うんですよ。でももうすでに黒髪の里なんかはですね、やっぱり黒をイメージして、黒スイカの苗を提供されて、どうぞなったものはお売りになってくださいとかですね、黒大根の苗を皆さんどうぞって言ったりっていうのはあってるんですよ。それは地域で黒髪の里は本当に高齢者の方がお野菜を立派に作られて所得向上にもなってるし、いろんな形でつながってるんですね。だから榊もそこでですねやってみませんかっていうぐらいだったら分かると思うんですね。それと今現実皆さん言われるのは山に入らないです。自分の山がどこかも分からないですね。それで柿も栗も銀杏もいっぱい取る人いなくって、そういうのをしっかり雇用所得上げてですね出してる方もいらっしゃいます。今あるものでさえ山に入らないし、もうお金にもする暇がないみたいな形になってるので、私は今あるものを生かすっていうところもできてないところにやっぱお金をかけていく必要があるのかなっていうふうに、まあ、皆さんの声もあるからですね、本当にそれはしっかり伝えていかないといけないなっていうふうに、周辺部は本当に田んぼを作る人もいなくて、これ以上荒れていったらどうするのかなっていう危機的なところまで来てるんじゃないかっていうふうに思うんです。まあうちの集落だけじゃなくってですね、どこもそういうことを抱えてると思うんですね。で、江の集落にしよう何にしようって言っても結局する人はもう70以上とかなってるわけですね。やっぱりそういう問題を踏まえてこういうことに取り組んでもらわないと、何場所をらせるかとか、そういう形にならないようにしてほしいと思ってるわけです。まあ、そういう見解を市長さんにもう一度お聞かせください。小松市長。まあ、まさにこう里山の環境保全というところ、そして、とおっしゃった通り、まあ、あるものを生かすという視点は非常に私も大事だと思っております。まあ、榊もですね、山の中ではこう、まあ、もうすでに生えているものもある、まあ、そういう意味で言うと、まあ、今あるものも生かすと、生かしてそれを、さらにですね、少しでも増やすことで里山の環境保全、そしてまあ生きがい創出等に少しでもつなげていけないかという取り組みでございます。だからそこはですね、本当に息の長い取り組みで一気に来年ドンと広がるというわけではないんですけれども、そこはぜひご理解いただける皆様にですね、少しずつでも、取り組んで、いただきたいというふうに考えております。議長。11番山口優子議員。はい、本当にシニアの方の雇用とかですね、皆さんがやっぱり何かなかろうかという相談も受けたりする中ですね、やはりここを10年経ってですね、希望を持って生きがいを持ってされてた方が本当に80になったりとか85になってお金にならなかったとか、そういう本当基準がこれだけでしたとか、立派なものでないと売れませんでしたという、本当にがっくりするようなことにならないように、やっぱりきちんとした政策を取らないといけないなっていうふうに私は思いましたので、再度挙げさせていただきました。やっぱりやり方を、まあ、黒髪の里なんか本当に高齢者の人が元気にお野菜作ってですね、所得向上にもされてるし、苗の提供なんかもあってますので、まあ、少しやり方とかを視点とかを変えてですね、見ていかないと本当に頑張ってある職員さんがなんかかわいそうに私は少しなりましたね。だからそういうところも踏まえて今後ですね進めていっていただきたいなというふうに思いました。それでは雇用創出の中の働き方改革についての2番目に移らせていただきます。お尋ねしますが、やはり高齢者と女性という形で挙げさせていただいております。でやっぱり高齢者の方も先々、本当に100歳まで生きれる時代になったので、不安、やっぱり年金がどんどん減っていきそうで、生活費が足りるかとか、いろんな形で不安が生まれているので、やっぱり仕事っていう形にもなっていくんだと思うんですね。しかしやはり私たちはその
働き方っていう中でですね、地域の中でやっぱり PTA に、PTA 活動にしても、まあ、子ども会の活動にしても、婦人会の活動にしても、老人会にしても、やはりこれはなり手がないとか、いろんな問題もできてきて、その中の一つは、やっぱり皆さんが仕事、仕事って言われるんですね。やっぱり婦人会も、私も必死になってどうしたらいいのかなって、これを存続するにはどうしたらいいのかなっていうふうに一生懸命やってますが、やはりもう65とか70ぐらいでも、あの仕事ですからっていう形で、もう脱退されたりとか入らないっていう形ですね。あと老人クラブでさえも65から入ってくださいって言っても、いやいやまだ仕事してますからとか言って、もうこの会もなかなか存続が難しいとかいろいろな問題が出てきておりますが、まあ働き方改革っていうことになるのか分かりませんが、そういうこう事情、この世の中のですね事情を考えると、高齢者の働き方改革っていうところを見て、まあ全ての方だと思うんですが、みんな仕事が優先だと思うんですね。その時のこう関係っていうか、市はいろんな形で婦人会にいろんな活動も求められてるし、子ども会も PTA もみんな一緒だと思うんですね。そういうちょっと関わりっていうか、そういうところの見解をお聞かせください。小松市長。今働き方改革というところで、例えば長時間労働の、をやめましょうとか、同一労働同一賃金にしましょうとか、そういったことが、言われています。まさにこう働き方改革が進むことで、個人としてですね、今まで仕事に当ててた時間を例えば婦人会に、参加をする、あるいは地域にも、関わるといったような、こう関わる、ところが、仕事以外のところが、増えてくるんじゃないかなと思ってまして、私はやっぱこの働き方改革というのは非常に大事だと思っております。特に女性の働き方改革というところで言いますとですね、やはり仕事をせざるを得ない方っていうのもいらっしゃいますし、子育てをやっぱり自分は頑張りたいと、これはけども少しだけでもやっぱりここは数時間でも働きたいけど基本は子育てをしたいと、そういう方もいらっしゃると思います。子育てをしたい方についてはですね、しっかりとそこはできる環境っていうのはありますけれども、例えばそういう中でも少しだけでも働きたい、あるいは働かざるを得ない、そういう方もですね、しっかりと子育てであったり、そしてこう地域に向き合うというふうな時間を作っていくことが必要だと思っています。ここについてはやはり会社の理解ですとか、あとは男性側の理解ですね、そういった部分が私はこの働き方改革の中で非常に大事なのではないかと考えております。議長。11番山口優子議員。はい、やはりみんな不安になってくるんだと思うんですね。だから、市長さん雇用創出所得向上ってなった時に、やはりボランティアしてていいのかなって、こんなもう私も仕事に出ないととか、なんかそういう感じも流れとしてできてるのかなっていうふうにも思います。本当に地域に関わったり、いろんな形で、支え側に回るっていう、回って何時間かっていう形を所得に充てるとかですね、やはりそれが働き方改革だとは思うんですが、やはり高齢者の方とかの、シニアの方たちの雇用創出って言った時に、やはり私は一番にこう誰が家庭を守るのか、誰が地域を守るのかみたいな問題も出てくると思うんですが、やっぱり高齢者の方とかその先輩たちは家庭とかですね、地域とかのこう見守りたいじゃないかなっていうふうに思うんですね。だからやはり若いお母さんたちが子育てとかいろんなのに迷ったり、いろんな苦しんでいる時に、やっぱりいつも孫のことを見守ってくれたりとか、地域を見守ってくれたりとかいう、それも一つの働きっていうか、本当にそういう意識が必要じゃないかなっていうふうに思うんです。だからあまりにも仕事所得向上って、誰が家庭を守って、誰が地域を守ってってなるんだろうっていうような感覚を受け取るんですね。だからそこのところも見守りたいであるっていうところのですね、
それも一つの仕事、地域婦人会もなかなか存続できないとかいろんな形できてますが、やっぱりそういうものの見方をしないと、もう仕事だから辞めますとか仕事だから入りませんとか、それの流れはどうなのかなっていうふうに思ってるんですが、市長さんの見解をお聞かせください。小松市長。どうしてもこう地域と働く場所がですね、分かれてしまって、まあ、働くというと、勤務をしに行く、そして地域は別、そういうふうな考え方があるんですけれども、そこは議員おっしゃる通りですね、働くというのは、まあ、言ってみたら旗を楽にすると、隣の人を楽にするというようなことだと思います。先ほどおっしゃいましたけれども、例えば地域の高齢者の方がですね、自分の孫ではない子どもに対しても例えば見守りをする、声掛けをする、あとはいろいろなこう一緒に交流したり遊ぶ、そういったのも私は広い意味での旗を楽にする、働くということだというふうに思っております。まあ、今お話を聞いてですね、私もしっかりとその辺は、働き方改革、もうとにかく所得向上、まあ、ここは私は大事だと思うんですけれども、さらに広い視野でですね、考えていかなければならないと、感じたところです。議長。11番山口雄子議員。はい、もう本当に家にいる人とかですね、家業をしている人とか、そういう方たちに何かしら家におられるからっていう形でいろんな役が回ってきたりとか、仕事に出てる人は仕事っていうことで免除されるみたいなとか、そういう形もあるわけですね、そういう件とかもですね。だからやっぱりみんなで支えていくっていうところで、見守りたい地域とか家庭のですね、ちゃんと守っていただけるっていうような安心感が今本当に欠けてるから、もう不安だらけでこう外に外に出ていかないといけないような流れも作ってるんじゃないかなっていうふうに私は思ってます。そこで一番大事なのが、先ほどの子育て支援っていうところとつながるんですが、女性たちの働き方改革っていうところが一番大事だと思ってて、やはりある程度子育てが住むとですね、女性たちは思いっきり外に働きに行ってもいいと思うんですが、一番肝心な乳幼児のところをしっかり子育てに迎えるような働き方をしていただきたいなっていうふうに、そういう環境を作っていただきたいなっていうふうに私は思ってます。ここのところが本当に守られてるとか安心感があって、で育つと育たないとでは大きく違ってくると思うんです。そして自分も出産やら経験してますので、そんな中本当にもう何ヶ月も経たないで働きに行くっていうのは本当に大変じゃないだろうかというふうに、 もちろんそういう人が地域のこととかいろんなこともできないし、本当仕事一本になってしまうし、帰ってきて子供がギリギリ泣いても本当穏やかにゆっくり見られる環境ってあるのかなっていうふうにちょっと心配するんですよね。だから女性たちがもう働く働くにの方向にもなってますが、そこのところを本当に大事にしてほしいと私は思ってるんですが、市長さんの見解をお聞かせください。小松市長。まあ、子育てを、自分は子育てをやりたいというふうに思われている方に対しては、そこをですね、しっかりとこう、まあ、地域の方がですね、こういろいろこう声掛けをしてくれたりすると大変ありがたいことだと思いますけど、孤立化しないようなですね、支援っていうのは必要だと思っています。であとは子育てを、したい、でも働かなければならない、子育てと仕事の両立をしなければならないという方もいらっしゃると思います。まさにこここそが、さっき言った働き方改革の部分だというふうに思っています。少しの時間だけでも子育ては中心にしたい、でも少しの時間働けなければならない人が、例えばそういった仕事が、できないか、家で仕事ができないだろうか、近所でできないだろうか、そういった、子育てに差し障りのない、働き方、雇用、そういったのも私たちは、考えていかなければならないということで、まあ、今年からも、まあ、在宅ワークの
仕事とかですね、そういったのできないかということで、取り組んでいるところであります。でさらに言うと、繰り返しになりますけど、先ほど、申し上げました通り、やはりここは会社のですね、考え方、男性の考え方、ここについては、まあ、男女共同参画という点もありますので、しっかりと取り組んでまいりたいと考えております。次長、11番山口優子議員。はい、やっぱり子育て の基本がですね、もう他人任せではなく、やっぱり家庭できっちりですね、一番必要な乳幼児期にですね、家庭がしっかり支え合うっていうところを大事にしないといけないっていうふうに私は思ってます。そこができてないと、ずっと他人任せっていうか、誰かのせいっていうか、そういうこれもしてください、あれもしてくださいっていう、こう堂々巡りをしてるんじゃないかなっていうふうにも思います。だからあまりにも女性たちに負担が来すぎてるっていうのも感じますので、やっぱりそこのところが一番働き方改革っていうところで、せめて3歳ぐらいまではゆっくりとゆったりとですね、子育て環境ができるっていうような女性の働き方を求めたいと思っております。まあ、武雄市も女性たちがたくさん働いてますので、まあ、そういう環境ができてると思うんですが、まあ、最後にそういう環境が出来上がってるのかどうかお尋ねしたいと思います。ここは企画部長。先ほど市長の方が答弁いたしましたように、まあ、子育てに専念する方、また子育てと仕事に両立される方、いずれの選択におきましてもですね、市としては、まあ、子育てのしやすい環境づくり、また仕事のしやすい環境づくりに現在も努めておりますし、今後もそれに進みたいと思っております。以上。11番山口優子議員。はい、本当に仕事イコールお金ですが、やっぱりそれも必要ではあります。しかし一番必要な子どもを育てるっていうのは、一番子どもを一番にして、みんなが支え上げれば、その時期をですね、たくさんの人が関わってしっかりと育て上げていくことができるんじゃないかなっていうふうに思ってます。もうこれだけ物も豊かになって、断捨離だとかいろんな形の世の中になっているということを考えればですね、やっぱり今ある、まあ、足りるを知るじゃないですが、今の環境の中でですね、しっかりとこうゆっくりした、まあ、ゆったりとした子育て環境っていうのを作っていただけたらっていうふうに思っておりますので、これを最後の質問にさせていただきましたが、今後ともよろしくお願いいたします。これで私の一般質問を終わらせていただきます。ありがとうございました。以上で11番